ただけると思いますし、それから私たちにとっても浮世絵の魅力をもう一度見直す。花ちゃん出ないじゃん先生。こっち見てね。あいちゃん。はい。子供の人たちの素晴らしいクリエイティブなところを再発見するすごくいい機会になると思います。世田谷美術館で9月15日、あれ？その後巡回します。あれ出ないね。おい。